これは、予告編です。はぁ、お母さん、どうしたの？まだ夜だよ。なんだ、霊夢、起きたのか？どうしたんだ？もしかして、お母さんがいなくて怖かったのか？えへへ。この子だけは、私が命を懸けて守ってやる。霊夢、おいで、好きなだけ甘えさせてあげる。やったー、お母さん大好き。霊夢ともっとこうしていたい？なぜ、そういうことができない？霊夢、ごめんね。もうすぐ依頼が来る時間だな。霊夢が寝てから行こう。お母さん、大好きだよ。ずっとずっと。私も、霊夢が大好きだ。私のたった一人の大事な娘。お母さん、嫌だよ。なんで言っちゃうの？私と遊んでよ。お母さん、お母さん、お母さん。私だって、行きたくない。もっと霊夢と一緒に遊んでいろんな思い出作りたかった。来週から少しずつ編集していきます。